どうも、石川です。はい、これより登録販売した過去問解説講座を始めていきたいと思います。こちらの講座では、四国ブロックの香川、愛媛、高知の2020年度、問111から問120までの過去問について解説していきます。過去問については、下の概要欄からダウンロードできるようにしておりますので、ぜひぜひご利用ください。それでは、早速始めていきましょう。問111番です。はい、引き続き第5章のところで成分名もいろいろ出てきますので頑張りましょうね。はい、甲状腺機能亢進症の診断を受けた人を対象とした使用上の注意に関する次の記述について、括弧内にいるべき軸の正しい組み合わせを選びなさいということで、はい、こちら答えは1番が正解となります。はい、まずは甲状腺機能亢進症というのは、甲状腺というのはここにありまして、喉元のところにありまして、その機能が亢進することによって甲状腺ホルモンが、過剰に分泌してしまう疾患になります。で、甲状腺ホルモンというのは、過剰に分泌していく、まあ甲状腺ホルモンの働きとしてはですね、基礎代謝を上げたりとかそういう役目があるので、基礎代謝が上がりすぎてしまう。だからちょっと動いただけでもすぐ疲れてしまうというような症状が出てきます。まあそうすることによって、まあこうどんどん痩せてしまったりとか、あとはもう心臓がバクバクしちゃったりとか、そういうことも出てきますので、なので、まあそのような方に対してですね、交感神経を興奮させるようなものは厳しいですよねっていうところで、ぜひぜひ押さえておいていただきたいところとなります。はい、ということで答えは1番が正解でした。では次行きましょう。問112番です。一般用医薬品の添付文書の使用上の注意及びその理由に関する記述の正誤について正しい組み合わせを選びなさいということで、はい、こちら答えは5番が正解となります。 A 正解、 B なんですが、ビスマスを、成分に含む試射薬は海外において長期連用した場合にアルミニウム脳症を生じたとの報告があることから、1週間以上継続して使用しないこととされているとあるんですけど、こちらですね、確かにビスマス製剤というのは1週間以上継続して使用しないでくださいねというのがあるんですが、アルミニウム脳症を生じたというところではございません。アルミニウム脳症を生じるというところであれば、アルミニウム製剤が該当してきてしまいますので、こちら B は誤りとなります。はい、そして C と D は正解なので5番が正解でした。では次行きましょう。問113番です。一般用医薬品の添付文書の使用上の注意の項に、服用後乗り物または機械類の運転操作をしないことと記載されているものの成分について正しいものの組み合わせを選びなさいということで、はい、こちら答えは、3番が正解となります。乗り物などの運転操作をしちゃいけない理由としては、例えば眠くなってしまうからというものもありますし、あとは瞳孔が開いてしまって目にたくさんの光が入って眩しくなってしまうからという理由が該当してきます。なので、例えばどういうものがあるかというと、中枢を抑制してしまうような成分だったり、あとは瞳孔が開いてしまうようなもの、何かというと、例えば、抗コリン成分だったりとか、そういったようなものもですね、該当してきますので、なのでそのあたりをですね、選んでいただくといいのかなと思います。ということで、答えはですね、B と C の3番が正解という形になりました。はい、ということで、よろしいでしょうかね。はい、それでは、問113番は3番が正解です。はい、では次行きましょう。問114番です。医薬品成分などとそれらの安全性情報として注意喚起された、重篤な副作用に関する組み合わせの正誤について正しい組み合わせを選びなさいということで、はい、こちら答えは2番が正解となります。はい、これちょっと難しかったなって私は思うんですけど、なのでまず A のカゼインに関しても牛乳アレルギー、これもですね、よく出てきますので覚えなくちゃいけないんですけど、それからあと、ですね、細胞等ですね、膀胱炎用症状、これも難しいですよね。それから C の、タンナルビンですね。これもタンニン酸アルブミンなんですけど、もうタンニン酸アルブミンって書いておいてくださいよって話ですよね。もうパニックになりますから。で、それでアナフィラキシー用症状ですね。タンニン酸アルブミンはですね、これも
アルブミンですので、これも牛乳アレルギーとかに気をつけなくちゃいけないものですけど、そのようにショック症状が出てきますので、アナフィラキシー用症状というものも出てきます。それから D なんですけど、これもですね、何ですかこれと、このね、配合剤何ですかと、もうなんか複合が複数のものが配合されてますけど、これはですね、腎機能障害じゃなく、肝機能障害なんですよ、というところで、いやー、これ難しかった。いやー、これはできなくても私はいいかなと思いますので、まあでもこのようなね、問題が出てくることもあるかもしれませんから、まあ一応、これ腎じゃなくて肝なんだな、というところで覚えておいていただけたらと思います。はい、ということで、問い114は2番が正解となりました。では次行きましょう。問い115番です。医薬品の適正使用、安全対策について、情報発信に関する次の記述の正誤について、正しい組み合わせを選びなさいということで、はい、こちら答えは3番が正解となります。A、B 正解、C なんですけど、医薬品医療機器等安全性情報は、医薬品医療機器などによる重要な副作用、不具合などに関する情報を厚生労働省が、取りまとめ、広く一般の生活者向けに情報を提供されていますよ。これ確かに厚生労働省が取りまとめてるんですが、一般の生活者というよりも医薬関係者向けに、情報を提供されておりますので、確かに一般の生活者の人も情報を得ようと思えば得られるんですが、ただ、こちら医薬関係者向けに出しておりますので、C は誤りとなります。はい、それから D なんですけど、医薬品医療機器情報配信サービスの PMDA メディナビというものがあるんですが、これとは医薬品医療機器の安全性に関する特に重要な情報が出されるんですね。そうなんですよ。そして電子メールによりタイムリーに配信するサービスもあるんですよ。そして一般の生活者向けの添付文書に比べて高度な専門的な内容もそうですね、ありまして、医薬関係者を対象としており、そして一般の生活者は利用できない、いや、そんなことないんですね。一般の生活者の方でも利用することはできます。登録することは OK ですので。なので、こちらですね、利用できないというところが誤りとなります。はい。なので D は誤りということで、答えは3番が正解でした。では次行きましょう。問い116番です。副作用などの報告制度に関する次の記述の正誤について、正しい組み合わせを選びなさいということで、はい。こちら答えは4番が正解となります。はい。A、B は正解、それから C なんですけど、医薬品の副作用など報告では、副作用等報告ではですね、医薬品などによるものと疑われる、体の変調不調、日常生活に支障をきたす程度の健康被害が、報告対象であるが、因果関係が明確でない場合は報告の対象とならないとあるんですけど、どんなんだかよくわからないな、でもどうしようかなってなってたら報告してあげてください。ということで、因果関係が明確でない場合も報告の対象となりますので、C は誤りです。はい、そして D なんですけど、1967年3月に医薬品副作用モニター制度としてスタートしていきました。そして医薬関係者からの副作用などの報告制度は、ということでいろいろ書かれておりますけど、そして後半、本制度は医療用医薬品を対象としているため、登録販売者は副作用などの報告を行う医薬品関係者として位置づけられていないよ。そんなことはありません。登録販売者も医薬関係者に位置づけられておりますので、報告の対象者となっておりますから、ぜひぜひ積極的にね、登録販売者になったら報告皆さんね、してあげてくださいね。はい、ということで、そのようにですね、D は誤りとなりまして、4番が正解となりました。はい、では次行きましょう。問い117番です。医薬品副作用被害救済制度に関する次の記述の正誤について、正しい組み合わせを選びなさいということで、はい、こちら答えは5番が正解となります。 A なんですが、医薬品を適正に使用したかどうかに関わらず、医薬品による一定の健康被害が生じた場合は、医療費などの、各種給付を行うものでありますよとあるんですけど、そんなことはありません。何かというと、ちゃんとですね、まあもう適正に使用したかどうかに関わらずじゃないとダメなんですよ。ちゃんと使ってないとダメです。用法、用量を守られて、ね、もうなんかとりあえず一箱飲んじゃおかないとダメです。そういうね、方は助けてくれませんので、自己責任になっちゃいますから、A は誤り。次ですね、B です。
給付の種類としては、医療費、医療手当、障害年金、障害児養育年金、遺族年金、遺族一時金、それから葬祭料などがあります。そうですね。そして、製薬企業の社会的責任に基づく公的制度として開始されたことから、請求期限は無期限、全部無期限だったら嬉しいけど、それはダメなんですよ。請求期限がないのは、障害年金、障害児養育年金ですね。この二つ、障害とついてるもの、こちらはですね、請求期限がありませんので、このあたりをポイントで押さえておきましょう。はい、それ以外は、5年とかの、5年のですね、5年以内というものがありますので、ぜひぜひ、そのあたりでもう一度、テキストや参考書で確認しておきましょうね。はい、それから C は正解、そして D なんですけど、製品不良など、製薬企業に損害賠償責任がある場合は、無承認無許可医薬品の使用による健康被害について、救済給付した場合は、被害者への給付金、相当額が国が、加害企業へ、求められますよとあるんですけど、これ違います。無承認無許可医薬品とかで個人輸入したものはですね、救済給付の対象とはなりません。これは誰も助けてくれませんので、これメーカーさんもダメだし、国も助けてくれませんから、D は誤りとなります。はい、ということで答えは5番が正解でした。では次行きましょう。問い118番です。医薬品副作用被害救済制度における給付に関する次の記述について、誤ってるものですよ、を一つ選びなさいということで、はい、誤ってるのは3番が誤っております。はい、じゃあ3番見ていきましょう。遺族年金は医薬品の副作用により死亡した人が、生計維持者であるなしに関わらず、その遺族の生活の立て直しなどを目的として給付されるものですよとあるんですけど、遺族年金は、生計維持者がですね、生計維持者が死亡した場合とかに該当してきます。なので、生計維持者以外の人は遺族一時金というものになりますので、はい、ここ遺族年金、遺族一時金はどうなってるのかっていうところをしっかりと見極められるようにしておいてください。はい、ということで3番が誤ってる内容となりました。では次行きましょう。問い119番です。医薬品の安全対策に関する次の記述について、括弧内指摘正しい軸を選びなさいということで、はい、こちら答えは2番が正解となります。はい、こちらですね、もうなんかこういろいろ難しいですよね。でも、CJD 訴訟、サリドマイド訴訟とかね、エースモン訴訟とかね、それからと薬害エイズ訴訟とかありましたよね。ソリブジンやってないですよ、この登録販売者のところでは。なので、こちらですね、答えは2番のサリドマイド訴訟のところはこれ該当してきますので、もう一度ですね、サリドマイドが、どういったところに関わっているのかっていうところをしっかりと確認しておきましょう。はい、ということで、こちらですね、2番が正解となりました。では次、最後ですね。問い120番です。医薬品 PL センターに関する次の記述について、括弧内べき軸の正しい組み合わせを選びなさいということで、はい、こちら答えは5番が正解となります。はい、こちら日本製薬団体連合会がですね、PL センターの、解説にをね、解説を行っておりますので、なので、まずこの団体が何なのかというところですね、こう大きな製薬企業のですね、こう、が集まった団体なんだなと思っておいていただければいいと思います。で、その PL センターというのは製造物責任法の施行と同時にですね、なっておりますので、このあたりも押さえておいていただきたいですし、さらに3行目、消費者が医薬部外品ですよ、いいですか？医薬品、医療機器とかで引っ掛けてきます。から医薬部外品に関する苦情について、こちらですね、公平中立な立場です。公平中立な立場ですよ。被害に遭った人の立場じゃなくて、製薬企業の立場じゃなくて、公平中立な立場になります。そして、裁判によらずですね、裁判による解決を導くことじゃないですよ。裁判によらないでみんなね、まあというような形でやっていくのがですね、この PL センターの役目になりますので、5番が該当してきます。はい、ということで、こちらはどうだったでしょうか。特に第5章に関しては、特にこのあたりですね、医薬品に関するようなところがですね、やはりちょっと難しい系
傾向がございます。ということで、過去問をしっかりと、解いていただきながらですね、ああ、こういうもん出てきたなというところで、ぜひご自身のものにしていただきたいと思いますし、あとは他の都道府県の他の地域のところもですね、第5章のこの医薬に関するところ、ぜひ、問題を解いていただくこともいいのかなと思いますので、皆さん、頑張っていきましょうね。頑張りましょう。はい。ということで、ここまで動画いいなと思っていただいた方はですね、ぜひ、LINE などに登録していただきますと、質問などにお答えしておりますので、ぜひぜひ、ご利用いただければと思います。あ、無料ですよ。はい。ということで、本日も動画を見ていただきまして、誠にありがとうございました。